こんにちは。午後の部開始して1時間半ぐらい経ちました。釣れません。今度は上流の方に上がってきてます。実績地もすべて水かさ少なし。魚はたまに見えてます。見えてるんですが、フライライン投げるだけで逃げていきますよ。かなりのフィッシングプレッシャーと言えましょう。どうしたんですか？こんなにプレッシャーかかるとこでしたっけ？すでに実況開始し8時間、ノーフィッシュ、ワンバイトのみ。厳しいです。またおなじみのフライフィッシングが帰ってきたような気がします。そして相変わらず曇り空、まだ雨は降ってません。このままさらに継続したいと思います。今日は12、3時間釣ると思います。じゃあまた会いましょう。